ぐらいになるよ。そうだね。俺ちょっとこれで1ぐらいは最近これすごい。な首が持つと固定した乗れないから。今まさか持ってる。ライフルみたいになりそうな。あー夏い。そんなに勢いよくやらんわ。お前な。これ勢いよくやったら多分本当に皮膚えぐれちゃうから。これさ、10分くらい来たらけど、あんまどうする？ねえ、そっちゃん。俺すごい確信をついたんだけど、10パック買ってきたらいいけど。大火力。言うほど火力出ねかったりしただからああそれ適当に丸めてあもうついたもうつけちゃうつけるかあっちいなもうつき方するけどさ結構いいつきだこれついてない寄せる湿気ってないから火はしっかり強いの。オッケーしけってる着火剤だとあれだもん。いい方だ。なかなかいいやりたいかっさん、まずこれあとこれ以上やっても硬くなるだけだから。まず処理せんの。